日本海海上、高らかに Z 機ひるがえって36年、雨雲晴れ上がった5月27日、思い出の海軍記念日が訪れました。この喜びの記念日に、横須賀鎮守府から東京に派遣された海軍陸戦隊一千名は、入場を要拝して靖国神社に向かいました。参拝を終えて全部大整然と黒金の力を踏みしめて威風堂々府中を行進、沿道を詰めた市民は36年前のこの日を偲んで熱声あふれる歓迎をしました。一方上海でも我が海軍陸戦隊は武勲の軍艦旗を先頭に本部前から支柱を行進、勇士も颯爽と上海全市を海軍一色に彩りました。化しつつある世界的重大事局において帝国は常に毅然として超国の大理想を掲げ、大東亜新秩序の建設に正々堂々の前進を続けております。帝国海軍は隠密のもとに外第一線に戦う者も、うち実力の練成に努む者も、いわゆる敵の来たらざるを頼むことなく我が松あるを頼むを信条とし、全軍一体となり日夜ご奉公の誠を捧げておるのであります。国民諸君におかれましても、いわゆる一億一心、ますます真剣に、ますます着実に、おのおのその職域に全力を捧げ、もって国運を万世に開拓すべく努められることを切望いたす次第であります。作業を始め。歴史と伝統に輝く我が海の精鋭は、陣中報告の決意を胸に全軍一致、日夜猛訓練を重ねております。
取りやめ。陸に海に空にこれらの絶え間ぬ訓練と並んで精密なる試験研究が進められ、ここ東京帝大工学部の試験水槽では各種船体の抵抗、推進、舵の性能などを模型によって実地に試験し、世界に冠たる我が造船技術の進展と比類なき帝国艦隊の建設に重要なる役割を果たしつつあります。理論はやがて実際に移され、灼熱せる鋼鉄と飛び散る火花のうちに科学日本を象徴する華々しい勝利の凱歌を聞くことができます。海の守りにあたる我が盲導陸百陸船、聖戦貫徹に各角の武勲を示すとともに、世界動乱の嵐に際しても一歩もたじろがず、開国日本の誇りを中外に専用して威風堂々鉄壁の備えについております。水くかばね、日誌方向の誓い、よいよ固く、太平洋の荒波を蹴って、刻々に増大する危機に備え、輝く軍艦機のもと、帝国海軍の威武、元として揺るがず、断固、気流を制圧して、我が海の精鋭は進軍する。海軍の伝統三たる第38回海軍記念日、この日海の若林は懐かしの母校を訪問、同じ空に志す児童に囲まれて
真剣な一問一答を行いました。初めて飛行機に乗った時の感じはどうでしょうか。そのように飛行機は水上を走って上空に上がる、上空に上がると下を見るとまるで絵に描いたようで非常に面白いです。また非常に気持ちのいいものです。体内で手紙をもらった時の嬉しさ、またどんな内容が一番嬉しいですか。学校の生徒とか、また故郷の近所の様子を書いた手紙が一番嬉しいと思いますね。皆様も体を丈夫にして、私らの後継者として、一日も早く陸人のために立派な海足と並ぶことを、切に希望します。決戦下、再び巡り来たった意義ある海軍記念日を迎えて、統合魂、山本精神を受け継ぐ決意臨前、海の若鷲の隊列が行く。では三重航空隊の若鷲が市民の歓呼に応え堂々の行進を行い必勝の誓いを固めた。アリューシャンのはたまたソロモンの大空を紅に染めて天かける無敵海軍航空隊の勇士はこれら若鷲の成長の姿であることをここに想起しよう。台湾においても米英ウシテシヤマンの闘魂は火と燃えて、本島人の若者たちは海軍特別志願兵制度の恩典に浴し、愛国男児の一員として惜しくも立ち上がった。かくして帝国海軍の伝統ここに揺るぎなく、米英完全屈服の日まで怒涛の進撃は断じて続くのである。